にちは、じゅんちゃんです。どうも、こんにちは。本日もですね、ちょっと皆さんにお伝えしたいことがあったので、魔法使いの学校を開校してまいります。イエーイ。イエーイ。はいはいはい。ちょっと、久しぶりに化粧してみました。本題に入る前に。もうね、私ね、すごい、やっぱ元々がね、ズボラなんで、系統で分けるとやっぱ紐の系の女子なんで、キラキラ系の人じゃないから、やっぱりね、こう、ずっと家にいて、化粧しないっていうのをやっちゃうと、最近なんか、あれ、またヒゲ生えてきたみたいな感じになり始めてたから。だからちょっと久しぶりに今日化粧してみました。そう、やっぱりね、自分自身が自分をお姫様扱いをしてあげることによって、その投影として、そのお姫様として扱われるようなね、なんていうのかな、まあ、そういうその現象を見るっていうのが、やっぱり宇宙理論の軸としてある考え方でもあるんで、やっぱりね、自分自身が自分をずっと干物として扱ってしまうと、もうどこまでも干からびていっちゃいますから、さまざまなものに枯渇つつやっぱりしちゃうのって、自分が自分へのね扱い、お姫様として扱ってないっていうところがやっぱり結構ね、肝にあるんで、今日は久しぶりにちょっと化粧してみました。はい、じゃあちょっとね、今日皆さんにお伝えしたかったのは、朝ですね、朝とか、まあ、あとはその職業柄、朝というか、まあ、夕方とか夜とかに起きるっていうことがある方もいらっしゃるかなとは思うんですけど、自分自身が目覚めた時に、なんていうのかな、こういう風な言葉をつぶやくとちょっと面白い展開があるよっていうのがあったんで、今日はそんなお話をさせていただこうと思います。なんていうかな、まあ結論から言っちゃうと、朝起きた時点でね、今日一日終わった時に、自分がこういう言葉を発してたいなっていう言葉を発しとくと、面白いことにそういう風な日になっちゃうの。ちょっとこれはね、私が1週間から10日くらいずっと毎日ちょっと試してみたことで、実際それが起き始めてるんで、あ、これはみんなにシェアしようと思って今日動画撮ったんですけど、ちょうどね、10日前とか2週間前くらいだったかな、たまたまそのまた脳科学の本、脳ですね、脳の科学の本とかをいろいろ読み返していて、で、その脳っていうのは、まあ、なんだ、朝起きてから3時間が、結構まあ、はっきりと、こうなんていうかな、機能するというか、ゴールデンタイムって言われてるっていうのが書いてあって、あ、そういえばそうだったなとかって思いながら、こうやって本とか読んでたんですけど、でそれがまあきっかけで、なんだ、自分自身がじゃあその朝起きがけに、宇宙理論っていうところでこの脳をうまく使っていくっていうことをやったら面白い展開って作れるのかなと思って、で基本的には宇宙理論の考え方っていうのは脳を騙していくっていう考え方になってくるから、この脳というものが実際になんていうのかな、なんか勘違いを起こしてくれると、その現象は作られやすいんですよ。だからその自分自身が想像をする、それ想像しながら、その想像したことによって感情が湧き上がってきて、その感情というものを持って自分の振動数が決められてきて、その感情を見る現実が作られるわけじゃないですか。だからまずはこの脳っていうところに、やっぱりそのなんだか、自分自身が陽気な現象を見たいって思うんだったら、やっぱり陽気っていうものをこう想像させてあげるといいわけですよね。なので、私自身は、じゃあその脳っていうものが、こう、じゃあ、活発に働くっていう時に、うまいこと、それをちょっと騙していくっていうのを先に、朝、起きがけでやったらどうなるかなと思って、一日のその始まりの時に、単純に、約1分間からは、できれば68秒ですね。68秒っていうところから、現実化が結構、強く始まってくるのが、エイブラハムの教えとかにもあるんで、68秒間、せめて、自分自身が一日の終わりにこういう言葉を自分が発してたら嬉しいなっていう言葉を、朝起きてから、それをすぐに言ったりだとか、自分のそのこういろんな想像をしながら、その感情を感じて、その言葉も感じるってことをやってみたんですね。なので例えば、わあ、もう今日の一日めっちゃ楽しかったなとか、
一日の終わりに言ってる言葉としてこれがあったら私も嬉しいから、いや今日の展開マジで面白かったなとか、うん、なんか今日マジで幸せな一日だったなっていうのをまず朝1分間くらいやるんですね。そしたらね、本当にそういう一日になってきた。マジで面白いの。なんかね、この間とかも、いやー今日本当に最高の一日だったなーとかって言って、それで、で、その一日がまたスタートするわけじゃないですか。で、その時にね、この間超面白かったのが、なんだ、昼間、まあ、お買い物には出かけたりとかするわけですよね。なんだ、一応ね、3密とかは避けますけど、なんだ、昼間にお散歩に出かけたりとか、あとはお買い物行ったりとかっていうのがあるときに、たまたま、なんだ、近くの商店街をこうやって歩いていたら、なんだ、そう、すれ違いざまでね、すれ違いざまに来た、おばあちゃん、80歳、90歳くらいの方かな、わかんないけど、その方にね、普通にすれ違えたのに、あら、可愛らしい女の子って言われたの。わかります？もう、だって周り見渡すじゃん、やっぱり周り見渡すじゃないですか。これ、ちょっとなんかすごい私の顔見てるけどと思いながら、でも、わあ、可愛らしい女の子ってこうやって言われて、そんなことさ、街中で突然言われることないじゃないですか。だからなんか、私を見えてるように、私は見えてるだけで、そこら辺にワンちゃんとか、なんか、可愛らしい子供とかがいて、それで言ってるのかなと思って、あたり見渡したんですけど、私しかいないのよ。私しか。だからもうなんか、思わずもうやっぱりこうすれ違ってさ、こんなに嬉しいこと言われちゃったら、私ですかってやっぱなるわけじゃないですか。もう一応なんか、ソーシャルディスタンスと思いながら、あんまりこう近づかないようになるけど、私みたいな感じのことはちょっとすれ違いざまに言っちゃったんですけどね、ちょっと過ぎてから。そしたら、うん。って言ってそのままこう去っていったんだけど、もうさ、それだけでさ、もう本当になんて言ったらいいんですか、もう一日めっちゃハッピーですよね。なんかもう、可愛らしい女の子、ありがとうございます、みたいな。全然すっぴんだよ、全然すっぴんで、別になんかこう、おしゃれしてたとかそういうわけじゃないんですけど、でもなんかこう、普通にこう、なんていうのかな、私のこの顔をじっと見て、そう言ってくれて、で、ほんとソーシャルディスタンスっていう感じですけど、私ですかって思わず言っちゃって、で、そしたらその、って言ってそのまま去っていったの。もうなんか、幸せですよねってなるじゃないですか、やっぱり。うん。なんかやっぱりそういう風な出来事が起きたりとか、この間とかもちょっと面白かったのは、もう全然すっかり忘れてたんですけど、なんか前にね、なんかの企画かなんかで、こう、お金をこう、前金でなんか入れてたやつっていうのが、突然返金があって、なんかこの間4、50万くらい突然入ってきたりだとか、っていうとかもやっぱり起きたりとか、なんかすっごい面白い展開がね、起きるの。なんか、だからなんかこう、朝一に一番初めに、もう、この今日一日が、終わった時に自分が発してたい言葉っていうのを自分にちゃんと言ってあげる。脳を騙しに言ってあげるっていうんですかね。そして、そのなんか、その感じを味わって、みたいな感じになりながら、ちょっと1分間、できればまあその68秒ですね。っていうところのちょっと想像して、そこから、なんていうのかな、朝をスタートする、一日をスタートするっていうのをね、ちょっと皆さんにやってみてほしいです。うん、やっぱりね、一日がスタートする時って、なんていうかな、今日ってどんな一日になるんだろうっていう思考に入りやすいんですよ、人って。今日はどんなことが起きるんだろうとか、今日はどんなことがなんていうかな、そう、あるんだろう、みたいな感じになるんですけど、やっぱり自分自身がもうすでに、いろんな幸せなことが起きるんだ。わ、もう今日幸せな一日だなっていうスタートをしちゃえば、そういうふうな現象がやっぱり結局は作られてくるんで、まあ確かに過去の自分が発した波動っていうものを持って今日が作られてるから、そうは言っても突然にはなんかハッピーな出来事ばっかりが突然にこう起きるっていうよりは、なんだ、過去の自分の発した波動、陰気な波動っていうものを持って、陰の現象が起きるかもしれないし、そしてその、なんだ、現象を見ることによって様々な気づきがあって自分の軌道修正とかができるっていうものでもあるから、だからなんか陰気が全く起きないとは言わないですけど、でもやっぱり一日が終わる時に朝言った言葉っていうものがそのまま夜にまだ発してるっていうことが結構起き始めてるんで、ちょっとこれ面白いなって思ったから皆さんも実験してみてください。うん、一日が始まる時に、なんかもうその日がもうその日終わった時に自分が言ってたい言葉、うん、をちゃんと発しながら脳を騙しに行ってあげて、その感情を味わって、
いやー幸せな一日だったなって言ってから一日をスタートさせる、うん、そうすると本当面白い展開いろいろありますからね、うん、ちょっとそれだけちょっと言いたくって、うん、あのちょっと今日はね、あの急遽動画撮ってみました、うん、だからちょっと最近はあの本当なんていうか、うん、面白い日が続いてんな。何なんだろう、やっぱ自分がそのやっぱり一日とかこの人生を作ってる創造主なんでね、うん、やっぱりその自分自身が主人公であって、そしてその一日をどうやって作り上げるかっていうのはやっぱり自分のやっぱり感情とか思考でしかないんですよね、その波動、うん、だからぜひ、うん、ちょっとね、あのちょっと朝、うん、その日に言えてたら一日が終わる時に言えてたら嬉しい言葉からスタートするっていうのをちょっとね、皆さんはやってみてください。じゃあまあそんな感じで、あの本日お伝えしたいことは以上となりますので、また何かシェアしたいことがあれば動画アップさせていただきます。ではまたあのなんだ、ぜひ私と似たような干物 女子の方々、干物系女子の方はあのお家にずっといるっていうところでどんどんズボラになりすぎないようにだけ気をつけてください。マジでヒゲ生え始めるから本当に気をつけよう、みんなで、うん、それもねちょっと気をつけてください男性陣もぜひナイトでいてくださいねじゃあそんな感じでまた動画アップさせていただきます。ではまた